実は弛緩しない方がお得？ジャンピングチャンスがあった人材登用。弛緩の時代、役人になれるのは生活に余裕があり学問を積むことができる士大夫階級が大多数でした。一般には高廉という制度で推挙されたり、さらに上の呉服から壁賞を受けたりしつつ、いやいや私などはという顔をして献上を装いつつ弛緩するのが普通です。しかし慌てるなんとかはもらいが少ないというように、弛緩には壁賞を超える究極のジャンピングチャンスが存在したのです。何十年もかかる高廉のキャリア、弛緩の時代の一般的な人材と用法は高廉でした。しかし高廉に通るためには無位無冠から県の属吏になり、さらに軍の属吏まで昇進している必要がありました。高廉の平均年齢は30歳頃なので、20歳で成人したとしておよそ10年くらいは地方の役所でキャリアを積む必要があります。ここから高廉を経ると人材は老という君主の護衛官になり、1年目は老官で300石、2年目は次郎で400石、3年目には中郎で600石に昇進しました。ここから空きがあれば省県の県庁か県庁ポストに任官し、ミスがなければ中堅の県令、大堅の県令へと昇進していきます。およそここまでに弛緩してから20年ほどかかるので、人材は40代くらいになります。参考になる頃にはおじいちゃん。県令のポストを3回経験して10年が経過すると、ここからは能力や名声でキャリアが枝分かれしていきます。出世が早いものは軍国の大首、国相に任命され、河南院や慶長院のような首都の知事ポストへの道が開け、それ以外は州知事や中央の省書や宮廷に属する令に弛緩し、仕事ぶりにより出世が早くなります。軍国の大使や国相は遠方から洛陽や長安に近づくことが、出世で河南院や慶長院、左風翼、右風風になれるといよいよ宮廷になれる可能性が高まり、この宮廷ポストを3つほど歴任すると1万石の参考に昇進し、位人心を極めました。ただその頃には若くても60代、普通は70代とかなりの高齢者になっていて、立ちっぱなしの長議に耐えられない人も出たそうです。つまり県の属吏から参考までは普通40年から50年もかかる長い道のりだったのです。長いキャリアをショートカットする方法。しかし正直な話、士大夫なんか労働は私有民に任せて一生遊んでも食える勇敢階級でした。そんな彼らが大した給与が出るわけでもない窮屈な役人になるのは、最終的には中央に上り宮廷、あわよくば参考まで昇進して皇帝や外戚、宦官とのパイプを構築して故郷に利権を引っ張ってくるために過ぎません。ならば宮仕えで何十年も苦労したくない、簡単にサクッと昇進したいと甘えたことを考えるようになるのが人情。そんな士大夫の身勝手な夢を叶えてくれる特別制度が壁賞でした。とってもお得な壁賞。壁賞とは呉服の長、大夫、大尉、司徒、司空、大将軍と宮廷、州牧、州知事が行える特別な人材登用制度で、出世の早道になるのは呉服の壁賞でした。壁賞に挙げられた人材は大夫府、大尉府、司徒府、司空府、大将軍府、それぞれの属官になった後、高台に挙げられ事業士を経て州知事、国相、軍大衆へ上ります。さらに壁賞は市である必要もなく、庶民でも登用できる上に回数に制限がなく、おまけに一度事業士になるとそこにとどまることが少なく、軍大衆、国相の2000億相当の高級ポストに有利な制度でした。夢を叶えて演術門。参考のポストでお気づきの方が出たかもしれませんが、この壁賞制度を活用したのが4世参考の遠家で、およそ1世紀もの間参考を出し続けた遠家が壁賞した人材は膨大な数になり、五冠末の風雲で遠征や遠術が高い声望を得るのに非常に大きく貢献したのです。いずれにせよ壁賞を受けられれば20年間安月給で閉庫らする必要もなく、呉服の属官から事業士を経て軍大衆、国相ポストにつけたのですから、誰もが羨望したことでしょうね。こんな有利な制度ならカワウソもお願いしたいですよ。夢を叶えて演術もん。
壁将も断る究極のジャンピングチャンス長将。ところが死体譜の中には不届きにも五譜の壁将さえ辞退して受けない人がいました。決して謙遜ではありません。実は壁将の上には皇帝が直々に人材を登用する長将という最高のジャンピングチャンスがあり、長将を受けたいなら建前として壁将は辞退しておく必要があったからです。古来中国には皇帝が在野から直接人材を登用するという制度がありました。長将はこれを皇帝の特権として皇帝が直接に人材を登用するもので、出迎えに公使が派遣され、応じた人材は大将として待機した後に天子に謁見を許され、その後側近や県の長や令として転出させることになります。建前上天子の判断に間違いはないことになっているので、長将に応じた人材は確実に高い地位につくことが可能になりました。本来なら長将が最高の例でしたが、五官中期には儒教の虚礼が最高点に達し、かつ官に使えない隠者の風が流行したので、長将さえ断る人材が登場し、皇帝はさらなる長将の方法を考案しないといけませんでした。なんかめんどくさいっすね、儒教って。ジャンピングチャンスには名声が必要。ただし壁将にせよ長将にせよ、それを受けるためには世に知られないといけません。儒教全盛の五感で世に知られるには、儒教の徳目を虚礼でも実践してみせる必要があり、それを人材鑑定家の巨匠のような人が評価して名声が高まりました。袁紹が若い頃父母の門に6年服して親孝行を PR したというのはこの虚礼です。巨匠のような五感のインフルエンサーに知られるには、名士の世界で交流を持つ必要があり、時間も気苦労もお金もうんとかかりました。結局は地道に役人としてキャリアを積み上げるか、名士層と頻繁にお付き合いしてパーティー中毒になり、インフルエンサーに自分の名前を覚えてもらって知名度を上げるか、もともと四世三公のような高貴な家柄に生まれるか、出世にはこのいずれかの方法しかなかったのです。三国志ライターカワウソの独り言。今回はキャリアジャンピングチャンスについて、高廉以外の長足の出世方法、壁将と長将を紹介してみました。でもどちらを選ぶにしても方向性が違うだけで、地道な努力が必要なことは違いないんですよね。最初から四世三公の家に生まれれば必要ない苦労なんですけどね。